はい、皆様おはようございます。鶴丸です。本日はですね、橋を渡りですね、下関、彦島ですね、やってきております。昨日ですね、台風6号、本日台風通過してですね、天気はどうなのかなと思ってましたが、意外に晴天、あと風の方がですね、3メーターから5メーターですね、北西の風、ということでですね、なんとか釣りできそうな、状況です。今からですね、アオリイカ、実調ですね、調査、始めていきたいと思います。それでは本日もですね、投入スタートしていきたいと思います。本日のですね、状況としましては、大潮からの、中潮の2日目ですね。満潮が、本日確か11時だったと思います。今、上げ潮ですね。ただいまの時刻が、9時ですね。12時ぐらいまでですね、こちらで、調査、やっていきたいと思います。
げる振りた